はこういったロボットが薬と同じようなそれ以上の効果が出るということで保険適用になっています。人は人の骨をちゃんとですね安全に守りながら、そして力を出してその非常に 楽に仕事ができ、なおかつ安全に仕事を続けていけることができるようなものに仕上げています。 A 点から B 点までいつも安全に確実に届けてくれるということになりますし、物を運ぶということに、とにかく未来社会をどう構築していくかというところでございますが、一つ一つの目先の技術を積み上げていくだけではなく、むしろあるべき姿の未来というものを描きながら、そこにどうやって近づいていくか、あるいはどう実現していくかというところが大きな課題となっているかと思っております。私どももそういったことについて、なんとかこの世界中のモデルになるようなゾーンというものを作っていければ大変素晴らしいんではないかなと思っております。やはりこのさまざまな規制の中で、今多くの企業がやはり海外の方が魅力的だということを、もう感じています。じゃあつくば市として一体どういうことが、できるのかと、検討連携をしながらですね、サイバーライン社とそして茨城県と、を力を合わせながらですね、本当に世界に、打って出ていきたいと、そんな思いでおります。